ぱりですね、速かったですね。いや本当にちゃんと速くなってるし、実際に、クラッチつないでもね、速さにはちょっとびっくりしましたけど、なんかね、竿立ちしてませんでした？竿立ちはしてないけどね、でもですね、やっぱりこいつで実速一体何キロ出るのか、気持ちはやっぱり200キロオーバーなんですね。そうですね。200何キロぐらいいきそうですか？どうだろう、やっぱり210キロはね、前に APC を持ってきて206キロは出してるんですよ。なのでそれをスタンダードのエンジンで超えてみたいなっていうところがあるんですよ。なるほど。さあ何キロ出るのか、まずはこの高速周回路で最高速チャレンジ、他の車両もやっていきますが、最終的にはこいつで何キロ出すのか、その記録を出すのは俺か鶴田か、そんな勝負を行ってみたいと思います。メーター読みは201キロまで出ましたね。どうだった？メーター読みは201キロまで出た。スピード191.9。こっちが180.0ですね。どれが191これ点？スタンダードでマフラーだけ。10キロ違う。マフラーだけ。実測でね。両方ともラピッドバイクは入ってない。入ってない今。でももうリミッター当たってるけどね。そうだよね。何キロで当たる？180、メーター読み187で、ブブブブってこうやって一回押す。これファイナルはこれ？伸ばしてるよ。あ、もう伸ばしてんだ。反則。いや伸ばしてないと結局伸びないからね。最終的には同じになっちゃうから。じゃあこれラピッドバイク入れで。これ OK。はい、OK です。ラピッドバイク。そっちもラピッドバイク入れるの？今から入れる。今から入れるの？で、そっちも丸山さんの方も入れます。はい。これレースモードじゃなくていいですよね。スタンダードモード。俺、いやもうレースモード。あれ？これは入るんだっけ？あ、これ。大丈夫。これでも、俺入れてもあれだよな、もうリミッターでそれ以上伸びねえな。そうっすね。多分最高速が出ないですよね。そこに至るまでのちょっとスピード感、加速感をちょっと見ます。どう？厳しいですね。204キロとかでした。204。回転数はどこまでいってんの？回転数1万6500、600キロですね。もうちょっとちょっとロングにしすぎかにしたかもしれない。もしくはこれ以上伸びそう？なかなか伸びないです。だから一回ショートにしてみて振ってみてどうなるかみたいな。メーター読みで204か。 OK。 じゃあこれセットアップですね。はい。どれぐらい違うのファイナルがこっち？こっちの方がもっと伸びてる。メーター読みいくつでした？メーター読みではね188までいったんですよ。そういった意味ではさっき187だったっけ？いや2兆ぐらい。本当にちょい一伸び。でもね、それはね、ポジションライディングフォームを、かなり風の空気抵抗の少ない位置をまた相当探り入れて、もう一伸びちょっとさせてるかなって感じ。ただもうリミッターはね18000レッドゾーンにずっと結構当たってるような感じなんで、ただこの場合はリミッターが効いた感じはしなかったんでね、さっきのノーマルの時のがリミッターに何回か当たって失速してっていうのを繰り返したんですね。
まあでも本当にもうそこで止まってるっていう感じです。まあ記録的には 180.4 でさっきのが 180.0、はい、実測でね、はい、もうギリギリですねこれね。了解です。はい。じゃあこの車両はお約束になります。そうですね。はい。丸山さんの次はですね、この赤部分です。はい。じゃあアグラボリッチマフラーでいきます。先に鶴田さん出てもらった方がいいですよね。そうね、行った方がいいかな。じゃあ先に丸山さん出てもらった方がいいですね。あっちで暖気してるから。俺暖気してるから。メーター読みは180、まあ7、8をですね行ったり来たりで、でもこれは終始ずっとリミッターに当たってる。終始もうリミッターにどんどん当たるんで、パワー的にはやっぱりこっちの方が出てる。もう回転リミッターでもこれ以上いかない。ただ普通だったらバンクに入ってって上登っていくとだいたいパワーダウンしてさっきのノーマルマフラーの時には失速していくんだけど、バンクの上でももうリミッターに当たってるんでやっぱりパワー出てますねこれはね。はい、ただファイナルと回転リミッターでもうこれ以上いかない。同じトップスピードにまあ陥っちゃうって形ですね。まあ、マフラーをつけただけでちゃんとパワーアップはしてますね。特に高回転域のパワーアップは。はい。今何分ですか？いきなりここがポコッと取れる。そう。今ね、ポコッと取れた。197.6 か、さっきとほぼ同じですね。さっきのが198。198か。風の抵抗だいぶいろいろ変えてんだけどやっぱこれ以上伸びないんだよな。やっぱりパワーかな。レッドゾーンにはまだ至ってないのでまだ伸びるはずなんですよね。でも最高速付近でもな、あんまりライディングフォーム変えても本当にこの速度からちょっと変わんないんですよね。まあ悔しいな。これなんとかならんのかな、なんとかならんのかな。もう今晩2キロ。あれこれって今 46？ ファイナル？うん。ファイナル。いやーファイナルねすごいいいところに来てると思う。もっと絶対伸びるんだけどもうレッド近くだけどやっぱりパワーかな。2キロ。何分？今40分ですね。何ができる？ファイナルじゃないな。ちょっと一回俺これ乗ろうか。うんうん。いや今何分？今40分、あと20分です。はいじゃあまだいけるね。そうね。なんか取れるもんないか。なんか取れるもんね。本当にね。あ、そうですね。吉岡さん。いいとこには来てる。いいとこには来てるけど。よし、じゃあスライダーがない分俺が伸ばす。
の3とかぐらい見てましたね。あれ書いてるんですよ。これファイナル同じ？ファイナルショートにしたんじゃないかな、多分。いやさっきのイカズチ号とイカズチ号とちょっと書いてる。ちょっと違うですね。でも回転数は1万8000とかも手前ぐらいまで回ってます。じゃあこっちの方が回ってんだ。こっちのファイナルの方が良さそうかな。メタ ME はいくつでいいですか203ですね。はい3。でもダクトだけですごい上がりましたね。実測いくあ、でも190って5キロ、4キロか。194。おいでもファイナルこっちの方が良くない？1万7500ぐらい。じゃあ上げた方がいいってことでしょ。一応すみません、ちょっと最後に引っ張りを5台引っ張り取りたいので、ご協力お願いします。丸山さん、これメーター読みって何キロぐらいですか197とか8とか。感じだった。はい。もっと入ってきて、もっと入ってきて。はい。よし。一応初っ端に ZX25R で実測200キロを超えることができました。出たよ。ロードトゥ200キロ結果発表です。はい。はい。今回はですね、山本選手にもですね、もうファイナルのセッティング等々いろいろ一緒に走っていただきましたので、皆さんの協力のもと出した結果がですね、はい。はい、まずはですね、スタンダード、そしてスタンダードプラスラビットバイク、そしてアクラボビッチマフラー、今最高速を見てみるとですね、はい。まずスタンダードが 180.0、そしてスタンダードにラビットバイクをつけたのが 180.4 キロメートル、はい。そしてアクラボビッチのマフラーが 180.4 と、全くラビットバイク付きのやつと、同じぐらいまで出したという形で、ラビットバイクをつけたのとアクラボビッチマフラーだけっていうのが全く同じになった、スタンダードだけ 180.0 だけど、これでももうほとんどファイナル、もうこれ以上伸びないギア比ね、そんなところだった、ただ私が思うに、アクラボビッチをつけているのは、リミッターに入ってる期間が長かった、何回もリミッターに入って落ち、リミッターに入って落ちで、バンクの上行っても失速せずにリミッター入ってたから、やっぱりアクラボビッチはね、出力はそれなりに出てたと思う、これはね。ただファイナルで伸びないから 180.0 あたりでまとまってる、
ちょうどファイナルで180キロ実速180キロリミッターかけてる感じかな、なるほどね。今時のね、あはい、そんな形でまあここはね記録というよりはいろんな形で試してみたという形です。さあここからがですね、問題です。はい。200キロオーバー目指して、はい。どんな結果になったかというと、おい。まずはですねイカズチマフラーはい。車検対応ストリートマフラーで、はいラピッドバイクはなし、はい。要はマフラーだけか、うんあとファイナルを変えたんだ。ファイナルは変えましたね。ファイナルは変えてます。他に変えてるものはないですか？あ、ミラーは取りました。あ、ミラー取ったあー。ミラー取った。他にはそのぐそんらいなとこかな。本当に、うん、本当本当。出したあ、何これ個人的には。本当は他にないだね。ファイナルでしょ、うん。うん、ファイナルだよね、そうそう。はい、ミラー取った、その出した最高速度がおい。 191.9、うん。惜しい。うん。もうあと8キロぐらい、もうあと8キロでいけるんだけど、あれだね車検対応ストリートマフラーでうん。ここまで出るんだね。出ますよ。出るんだね。私的には、うんこれでもメーターでも200キロは超えてたんで、はいメーター読みで、うんだから結構もう満足かなって感じでしたね。そうね、あ、うん200キロ超えてね、メーター読みでね、メーター読みでまあ、実測だと191。そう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 さあその車検対応のストリート用マフラーに、そう。さらにちょっとチューニングを施した。うん。うん。そのチューニングの施し具合は言えるの？言えますよ。どうぞ。まあそのラピッドバイクうんのエボっていう、はいまあその本当は一番上のレーシングっていうのがうんあるんですけど、まあ幅広いユーザーさんに、うんまあ使ってもらおうっていう、まあもう少し廉価にして、うんで添加時期とかね。時期とかそ変えられないの辺は変えられないけど、うんまあいわゆる年長年長 A by を変えて F とか、るやつねそういったところは合わせられるうん仕様にして、うんでなおかつ、まあ担当者に聞いたんですけど、バタフライをしっかり 100% まで開けてやると。ああそこね、そこが難しかったんだよね。うん勝手にコントロールしてるからね。そうそういろいろねそうそうそう、制御がね、うんそれプラス？プラスん吸気のはい。吸気口ですね吸気口ね、の、開口口を大きくした。大きくしてる。そうですね。はい。うんそれをやったうん仕様で出したタイムが、はいタイムじゃないな。出した最高速度がはい195.0。はい。あ惜しいですね。あ惜しいね。惜しいですね。 5キロ。はい。あと5キロよ。うロードトゥ200キロ、はい200キロオーバーまで。んでもストリート対応で出ちゃうんだね。そうですよ。あと5キロですよ。うんさあそんなところでですね、うんやっぱりこのフルチューン仕様はいじゃないですか。フルチューン仕様一体うんさらに何がやったの？さらに、うんまあラピッドバイクの、ECU はサブコンはつけてるんだけど、はいさらうんにやっぱり、レベルの高い、さっき言った添加時期を時期までね変えらやっぱれるやつね。り変えれるものと、はい。あとはまあ性能には直接は関係ないけど、トラコンだったりだとか、うんそういったところもこう制御できたりだとか、あと回転リミッター回も変転リミえたよね。ッター今回ねも変えれる。変えたよね。そうはい。そういうまあもっともっと細かい、うんその制御というか、セッティングができるそうね仕。様なんですよね。うんはい。この仕様でうん出した。うんまああとはあれです、うん何吸気ダクトがお全然違う。我々のパワそうそうそうーインテークダクトっていう、ね。これちょっと後で取っといてね。ここのれすごいんですよ。中の方がうんノーマルのうんダクトではなくて、そうですね。これ何？ 1.5倍ぐらいの容量があるかな、うんスタンダードよりもね。はいはいうんラム圧をラム圧を、しっかりかけてうん出した最高速度がはい。ダララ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 ラドン 198.0。うん惜しい。もうちょっとですね。本当に惜しいね。 180それ誰が出してる198って誰？これこれはたけくんが出してるこれね。 190でもこれはあれかああ GPS で拾ってるやつそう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 かそうかそうかうんそう 198.0 とあと2キロ2キロそうですね。ロードトゥ200キロあと2キロどうしたらいいのこれうんどうしたらいい気合ですね気合じゃ無理だよねたけちゃんはこれはい。もうあとどうしようとしたのもそうっすね本当にギリギリだったじゃない本当にやっててきしょでねあと回転数は要は回転がまあファイナルいろいろうん試したんですけど、最終的なもので1万7000とかで止まってましたね。それ以上は
まあ、回転数をファイナルで変えるよりはやっぱりもうちょいパワーが欲しいの。そうですね、エンジンのパワーが欲しいかなって。エンジンのパワー、まあ、あと空力的なものだったり、まあ、車重はこれは軽量化はされてるの？してないですね。軽量化してないよね。でカウルは、まあ、スタンダードなんて結構広めだもんね。そうですね。車重空力どうすかね。どうしましょまあでも、ね空力が悪いって言っても悪くないと思うんですよ。それなりのやっぱりね、そうね形してるんで、う。やっぱりパワー、ねもっとパワーを出さないもっとパワとー出したいんでねダメですね。ちょっと余談ではありますが、うんトリックスターはですね AP25、うんこれは忍者250ですよね、うんツインの方の、はい。AP のレースに出した車両でう、んなんと実速度でうん何キロでした206キロ206キロでしたね。まで出すそうそうそうことができてる、うんもう前にね。まあ山本選手がね、うん乗ってはい、チャンピオン取ったマシンで、はいはい2気筒の忍者2号でうん206キロ出してるけど、今4気筒ではまだ今198うんはい。までだった。うん、ただこれはエンジンがノーマル、ノーマル、AP 仕様はうん当然のように圧縮アップもしてるし、バルタイとかもうん、ギリギリまで煮詰めてそうですね。 2気筒で出してるっていうね、まあこんなところはちょっとね、見てる皆さんもね、本当にエンジンまでやらないとなかなかツインのねエンジンだってなかなかやっつけることができないっていうのは今こういう状態だけど、いいところまで来てるんですよね。そうだねそのレース仕様と同じぐらいまでうん同じエンジンで来てるんですね。まあレース仕様はあと他にもうん、フリクションをもっと軽減してるんですよね。そうね。うん、それこそホイールだったりだとか、うんチェーンのサイズを変更したりだとか、だいたい AP 仕様の時の車重めちゃめちゃ軽いです。軽い軽い。軽いです。何キロぐらい違う？20、でも30そうだね、2、 30 30キロはやっぱり30キロぐらい違うよね。違うような気がするよね。 130ぐらいだった気がします。そのレギュレーションで、空力もね、カウリングもそうねレース用のカウリングだったんで。まあ体すっぽり入るようなものだったんで、さああと2キロどうします？本当に、これをね実速度で、出すには本当あとは何をしたいんだ。パワーを出すために、うんまあエンジン、いやいや全然まだまだやれますよ。うんいろいろうんいろいおろ。まあ年長だってまだうんいろいろと詰めてうんやれますし。あまあレンチもね、うんはい、まあここ初めてなんでね、砂利はね。軽量化もしたいしね、そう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 。人間も軽量化したいしね、うんはい、だいたい軽い順になっていくんじゃないだんだん。一番重たいのか俺うん何キロ？ 63キロ変わんないじゃん。俺変わんない64キロだもん。 60あんま分かんない。 55ですね。あそうなんだ。さあここでですね、はい。ロードトゥ200キロ、うん。ちょっと悔し紛れでうん。掟破りの、はい。はい、何をしましたか？引っ張り。これ何？これ言わないでやろうとしてる？ね引っ張り。言わない、引っ張り。引っ張り。何で引っ張りましたか？速いバイクで。言わないの。もっと速いバイクで。もっと速いバイク。はい。もっとさらに上の速度を狙ってるうん。トリックスターのそうですね。なんと H2R、うんうんはい。ボンレビル仕様をはいわざわざ持ち込んで、うんうんそのマシンの後ろにですね、スリップストリームに入って出した最高速度がはい。はい。じゃじゃーん。ダラードンドン。 202.3 キロです。お。 202.200キロオーバー達成しました、はい。イエイ盛り上がってよ。それ私が結構いい引っ張りしたんでしょ。そうですねやっぱりね。はい、うん。これね、うんやっぱりまあスリップストリーム使えば、結構伸びはするんですよね、でその引っ張り方も、素晴らしかったですよ、で私が出したうん。はい。もう ZX25R で実測、世界で初めて超えました、はい。ありがとうございますそこがトリックサーのおかげですでもう一つすごいのは、はい。なんと、JMCA 対応のストリートマフラーのお。方もはい。鶴ちゃんの引っ張りがあったおかげで、はい。はい、イカズチマフラーストリートマフラーではい。 200.7 キロ200キロオーバーしたんですよ。なんとストリート仕様マフラーで、お疲れ様です。お疲れ様です。ありがとうございます。我々超えました200キロ超えました。200キロ超えました俺超えてないわ。引っ張ってくれたんで大丈夫です。ありがとうございます。本当にどうもありがとうございます。ありがとうございます。ということで、はい、ちょっとね、単独ではいかなかったんですが、まあ実際に、このマシンたちでね200キロ超えることができたんで、
まあ、今回掟破りの200キロオーバー、ロードトゥ200キロ、ZX25R 達成ということで、あれでもね、はい何ですか H2R はそれの引っ張りのために持ってきたわけじゃないからねあれはあれで初めて今回シェイクダウンしたかったんで、そうですね持ってきたんですよ、はい、あれ何に使うんですかあれは。あれは、うんまあ来年、んボンネビルへ行って、うんそのさっきから言ってるロードトゥ400キロで400ねキロ、ロードトゥ400キロのためにそうねあんな形になってね。そはい、う、で今回このね ZX25R は、うんロードトゥ200キロということで、なんとかねそうですね無理やり強引に今達成させましたが、これらもボンネビル持っていくんですかやりたいですね。ね、うん言ってましたよね、一番最初からそのストーリーをねそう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 組み立ててきて、富士で、メーター200キロ出し、はいここでうん掟破りの引っ張りうん実測200キロオーバーを出し、最終的には、まあ、例えばボンネビルにね本当に持っていったとしたら何キロぐらいまで狙うこの辺だったら。まあ250キロぐらいまでやりたいなとは思ってるんだけどね、でもそうやすやすとはねいけないなっていう感じなので、そうね、しっかりこうやらないとうんいけないかなと思いましたね。まあみんなね簡単にね200キロオーバーとかね300キロオーバーとかって簡単に言うけど、本当にちょっとのそうですよ壁が厚いよね。そうですよ。今回も200キロ実測200キロ超えるのになんか本当に風で押されてる感じはするもんね。ありましたね。ね、そこから伸びないっていう感じでね、 199キロまではねメーターですぐ行くんだよね。そっからがもう遠い、なかなか近づいてこないね200キロがね。そうですね。うんはい、ということで、今回はですね、はい。きっちりと掟破りの200キロオーバーうん達成ということでおめでとうございます。ありがとうございます。はい、また次回の挑戦をですねお待ちしております。はい。ありがとうございました。ありがとうございました。イェイ